今日は混ぜて焼いて超簡単、冷ました方が断然うまうまな濃厚なおからパウダーチョコドーナツを作ってみました。では作っていきましょう。容器に卵1個を割り入れてよく溶いておく。電子レンジ可能な容器を準備して、お好みのチョコレート 45g、 バター 10g を入れて 500W の電子レンジで30秒ほど加熱して混ぜ溶かしておく。そこへ溶いた卵1個分、牛乳 100ml、 おからパウダー 20g、カント 30g、 ココアパウダー 15g を入れたらよく混ぜておく。お使いのおからパウダーの種類によって吸水率が変わってくるので、ここで牛乳を追加しながらこのくらいみずみずしい生地に仕上げてください。ドーナツ型を準備したら、生地を取り出しやすくするために少量の油を塗っておく。生地を入れていく。180度に予熱したオーブンで20分から25分ほど焼く。おお、熱い。でもいい感じに仕上がりました。ドーナツ型から外して実食の時間です。ここで一つ注意点、このドーナツは熱々より冷まして召し上がった方がより濃厚で美味しいんです。夜に作って一晩休ませて朝に召し上がるのがおすすめです。それでは今日も最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。